ピアスやイヤリングを収納するスペースを作りたいと思います。私アンティークのイヤリングやピアスを集めるのが趣味で、今までのコメントでもどんな風にアクセサリーを収納してますかってご質問をいただいてたんですけど、全く収納してる感じはないんですけど、普段こんな感じでピアスとイヤリングを分けています。この容器もアンティークショップで購入したんですけど、こういった種類ごとにこの一つのお部屋に合わせてこうやって入れてるだけなんですけど、この容器ももともとはカップケーキなんかを焼くキッチンで使うものです。それをたまたまサイズがちょうど良かったのでこんな風に使ってます。そして今回使うのがこの額縁のフレームになります。こういったタイプのものをすごく探していて、たまたま安く手に入ったのでこれをリメイクして収納スペースにしていきたいと思います。作り方はシンプルで あっという間に終わってしまうので、今回は作り終わって時間があるので今までお見せしたことのないピアスやイヤリングも収納しながら少しずつ紹介できたらなと思ってます。
収納していきたいと思います。私はこういったアンティーク調のものが好きなので、このフレームとピアスやイヤリングはすごく相性が良かったかなと思います。今回のこの収納、何かの参考になれば嬉しいです。最後まで見ていただき